来週どこ行く？クレセリア対ダークライイベント全フィールド解説。ジャスパルと申します。いよいよ明日から始まるクレセリア対ダークライイベント。今回は全フィールド自由に選んで参加できるイベントとなっておりますので、最後に各フィールドの特徴を軽くまとめていきたいと思います。イベントそのものの概要はこちらの動画をご覧ください。ご自身の進行度に合わせたフィールドで良きイベントライフをお過ごしいただけたらなと思います。それでは参ります。ということで、クレセリア対ダークライ全フィールド解説ざっくりとやっていきたいと思います。まず大前提として、今回のイベント、どこのフィールドに行こうと、カビゴンの好みの木の実はエスパータイプとランダムの2種類になります。なので、フィールドによる差っていうのは少なくなっていて、出現するポケモンの違いや、ポケモンが8体出現するための眠気パワーのボーダーラインの差だったりとか、そのあたりがフィールド選びの鍵になってくるかなと思います。あとはフィールドボーナスですね。ポケモンが多く出現したり、エスパータイプが多く出現する方が、クレセリアの羽毛を集めやすくなるかと思うので、このあたりに注目しながら各フィールドの特徴をざっくりとお話ししていきます。てなわけで、若草本島から順番に参りましょう。まずは、若草本島です。初心者の方にはとにかくおすすめなフィールドかなと思います。ピックアップされるポケモンは、クレセリア、エーフィー、ソーナンス・ソーナのムンナ・ムシャーナの6体となっております。初心者の方であれば基本的に出会うこととなるのはソーナのソーナンスムンナにとどまるのかなと思います。ここはね、覚えておいてほしいところですね。ポケモンが8体出現するために必要な眠気パワーはおよそ1960万眠気パワーとなっています。超ざっくりマスター1になるくらいでクレセリアと一緒に寝れば届くかなくらいですかね。またマスター5に必要なエナジーは32万エナジーほどとなっております。このマスター5のライン、前回の伝説イベントにあたる水訓リサーチイベントの際、イベント2週目のミッションにカビゴンをマスター5にしようというものがありました。今回のクレセリアの羽毛にあたる水訓のたてがみが40個もらえたミッションとなっていましたね。イベント2週目では大きいカビゴンが登場して、水訓イベントの時はおよそ12万5000エナジーからのスタートとなりましたので、イベント1週目の時点でだいたいマスター1まで上げられる実力があれば、おおよそクリアできるのかなといったところでしょうか。そんな若草本島の特徴は、なんといってもポケモンの出現数が増えやすいところですね。ポケモンの出現数は割とそのまま羽毛の数に直結するので、エナジー稼ぎに不安がありそうであれば、とりあえず若草おすすめです。また最初のフィールドであることから、フィールドボーナスが上がっている方も多いかと思います。基本的にたくさんエナジーを稼ぐことが今回のイベントにおいてやるべきこととなっておりますので、フィールドボーナス高い方が有利です。エスパータイプ的にはほとんどがソーナンス・ソーナノになりそうな気がするので、イベント中にポケモンをゲットするという観点ではそんなに美味しいフィールドではないかもしれません。お隣シアンの砂浜ではマネネ・バリアードが出現しますので、ちょっと慣れたプレイヤーであればどちらか選択という感じになるでしょうかね。とはいえ、基本的にはエナジーが稼ぎやすいフィールドボーナスの高い方にしておくのが安定かなと思います。若草に行かれる方はね、これが初の伝説イベントとなる方も多いんじゃないかなと思うので、楽しいイベントとなること祈っております。そんな若草本島でした。続いてお隣シアンの砂浜。ピックアップされるポケモンはクレセリア、バリアード、マネネの3体のみとなっております。ポケモンが8体出現するために必要な眠気パワーはおよそ3050万眠気パワーとなっておりまして、マスター5に必要なエナジーは42万エナジーほどとなっています。30万エナジーくらい稼げる方ならシアンでもマスター5には届きそうですね。シアンの砂浜の魅力は基本的にマネネ・バリアードにあると言っても過言ではないのかなと思います。まだ初心者ではあるんだけど、イベントついでにマネネ・バリアードもゲットしたいという方はシアンの砂浜がおすすめとなるでしょう。メインスキルがチームのポケモンのメインスキルをランダムにコピーするモノマネスキルコピーとなっており、クレセリアとの相性がとても注目されるポケモンです。シアン以外ではゴールド9発電所にしか出現しないマネネたちでありますので、このイベント中にクレセリアのゲットを強く狙うぞという方にも選択肢になるでしょうか。マネネの進化レベルが結構低いので、イベント中にゲットしてもすぐに進化させて手持ちに加えられるかもしれません。そこも魅力的ですね。基本的には若草との選択でよりフィールドボーナスの高い方がおすすめかなとは思ってるんですが、シアンにはシアンの魅力がしっかりとあります。
その他、初心者向け以外にも、クレセリアのお香を使わずに、最もクレセリアに出会いやすいフィールドである可能性があります。あくまで可能性、ロマンってやつですね。シアンの砂浜、スヤスヤタイプで現在最も眠気パワー消費の大きいポケモンがヤドキングとなっているそうです。クレセリアはね、このヤドキングを軽々と超えてくるでしょうから、眠気パワーをばっこり稼いだ後のスヤスヤタイプなら、最終抽選枠でクレセリアに出会いやすいかもしれません。そもそも最終抽選枠に入っているかがかなり謎なので、ロマンの域を出ないんですけれども、お香はあんまり交換したくないなという方には一向の余地ありとなるでしょうか。ぐっすりタイプでスイ君に出会える可能性もあるのがちょっと嬉しいところではありますね。なお、眠気パワーを稼ぎすぎた場合、リサーチの下振れがなかなかすごいことになるのかなと思うので、そこはある程度覚悟の上で臨んでもらえるといいのかなと思います。リサーチの仕様ね、サイレント修正されてたりしませんかね。そんなマネネとクレセリアを狙うのに最適かもしれないシアンの砂浜でした。続いてトープ洞窟です。トープウノハナはもしかしたら今回のイベントではあまり向かないフィールドとなるかもしれませんね。トープ洞窟、ピックアップされるポケモンはクレセリア、エーフィー、ソーナンス、ソーナの4体となっております。ポケモン8体出現するために必要な眠気パワーがおよそ4370万眠気パワーとなっておりまして、マスター5は60万エナジーほどです。トープ洞窟、エスパータイプ的にはムンナたちが出てこない若草本島となっておりまして、ソーナンスたちを狙いたいのであればトープかウノハナが悪くない選択肢にはなりそうです。一応トープ洞窟にはね、バンギラスやハガネールなど眠気パワーをしっかり消費できる大型のポケモンがちらほらいてくれるので、シアンの砂浜よりはだいぶリサーチが下振れしにくいのが特徴と言えるかと思います。ただし、エンテイはクレセリアと同じスヤスヤタイプのポケモンです。どうやらね、伝説のポケモンは2体同時には出現しない仕組みがあるっぽいので、クレセリアのお香を置いた時は当然エンテイの出現はないものと思われますし、クレセリアを自力で探したい場合もエンテイに邪魔をされるなんてこともなくはないのかもしれませんね。それはそれであまりにも贅沢な邪魔でありますし、スヤスヤを狙える方にとってはチャンスが2倍と言えなくもないので、クレセリアとエンテイの両天秤、それはトープに行く理由になり得そうな気がしますね。そんなトープ洞窟でした。続いて、ウノハナ雪原です。こちらもイベントとしてはそこまでおすすめなフィールドではないかもしれません。ピックアップされるポケモンはクレセリア、ソーナンス、ソーナノの3体のみとなっております。シアンとウノハナ雪原がピックアップの最も少ないフィールドとなってますね。ポケモンが8体出現するために必要な眠気パワーはおよそ6570万眠気パワーとなっております。マスター5は92万エナジーほど。ウノハナマスター5までいけたらさすがに初心者って感じはしないですかね。ピックアップがほぼソーナンス族だけなので、ウノハナに来る場合はそれこそスヤスヤタイプでパモを一緒に狙うとか、アローラロコンだったり雪かぶりも普段から探しているとか、何かしら別の理由がくっついてくることになるでしょうか。先ほどのトープ洞窟と違ってクレセリア以外には伝説のポケモンがそもそも出現しないので、クレセリアは狙いやすいかもしれませんね。リサーチの下振れもマニューラ、パーモット、アローラ球根の追加によってだいぶマシになっているかとは思うんですが、どうやらね、彼らはまだ最終抽選枠になってないんじゃないかみたいな話もあったりなかったりするようなので、ちょっとね、有識者の方いらっしゃいましたら教えていただけますと幸いです。また、もし最終抽選枠に入っていたとして、パーモットの星3が強くてクレセリアの星2と競合するなんてこともあり得るんでしょうかね。そういったところまで含めてなかなか難しいフィールドと言わざるを得ないのかなと思います。羽毛的にも特段優秀ということはないかと思うので、本当にいろんな理由が重なった結果、ウノハナ雪原になったみたいなパターンで行くことになるのかなと思います。ぜひね、ウノハナ雪原へ行かれる方、何狙いか教えていただけたらと思います。そんなウノハナ雪原でした。続いては今回の本命フィールドとなりそうな予感がしておりますラピスラズリ湖畔です。ピックアップされるポケモンはクレセリア、エーフィー、ソーナのソーナンス、ラルトス、キルリア、サーナイト、ムンナ、ムシャーナの9体と全フィールドで最多のピックアップとなっております。ポケモンが8体出現するために必要な眠気パワーはおよそ6870万眠気パワーとなっておりまして、ウノハナの6570万とほとんど差がないみたいなんですよね。全然知らなかったです。
マスター5は108万エナジーほど。なんだかミカルゲが出てきそうな感じですね。煩悩の数。エスパータイプのピックアップが最多ということで、クレセリアの羽毛集めには最も適したフィールドとなっているのかなと思います。リサーチの下振れ問題に関しても、サーナイトやムシャーナなら羽毛的に強く、海竜やエルレイド、スイ君まで備えているので、エナジーを稼げるリサーチャーにとっても非常に心強いフィールドと言えそうです。こと問題があるとすれば、解放したてのリサーチャーにとっては非常に厳しいフィールドとなることでしょうか。コメントでもね、最近ラピスを解放したんですが、イベントで行くべきですかという旨のものをいくつかいただいたんですが、これね、非常に難しいです。フィールドボーナスが全然ない状態のラピスラズリコハン、私でもね、それなりに苦戦するかなと思うので、それでもラルトスを狙いに行くとか、最悪マスターいくつまで上げようみたいなミッションをクリアできないこともあるかもなみたいな、ある程度覚悟をして挑むことになるのかなと思います。そういう覚悟さえできていれば、ぶっちゃけね、どこのフィールドに行っても楽しいとは思ってますし、やっぱりね、解放したてのフィールドってね、シンプルに楽しいんですよね。なので、おすすめはしないでおくけど、行ったら行ったですごい楽しいと思うよ、みたいな、無責任な回答に留めておこうかなと思います。まあね、ラピスへ行く方が一番多いんじゃないかなと思いますので、ぜひラピス何狙いなのかコメントお待ちしております。そんなラピスラズリコハンでした。では最後はゴールド急発電所。ピックアップされるポケモンはクレセリア、バリアード、マネネ、ムンナ、ムシャーナの5体となっております。ポケモンが8体出現するために必要な眠気パワーはおよそ9740万眠気パワーとなっておりまして、マスター5は159万エナジーほどです。さすがに現時点の最高難易度フィールドだけあって、ゴールドだけね、難しさ突出しているように見受けられます。すでに5フィールドを解説してきたので、ぶっちゃけゴールドまで来て言うべきこともそこまでないですかね。このゲームをね、初期から遊んでいて、ソーナンスを育てている方って結構少数かと思うので、ラルトスの代わりにマネネが出てきて、ソーナンスに枠を取られないラピスラズリコハンみたいな印象でしょうか。リサーチの下振れに関しては非常にしにくいフィールドではあるんですが、フワライドのように消費眠気パワーの大きさに対して羽毛の数はそこまで多くないっていうポケモンも存在するので、クレセリアの羽毛集めに適しているのかどうかはちょっと謎なところがありますね。難易度も相まってがっつりエナジーを稼げる方の選択肢に入るフィールドかと思うので、ゴールドを選ぶ理由はイベントとはまた別のところにあるかもしれません。それこそね、クレセリアとライコーの両天秤とか私もそうなんですけど、サーナイトの育成がもう済んでいて、ラピスでラルトス狙いをすることもないぜみたいな方にはおすすめのフィールドとなるかなと思います。ぜひね、ゴールドへ行かれる方もゴールド推しポイントを教えてもらえたらなと思います。そんなゴールド急発電所でした。以上の6フィールドいかがでしたでしょうか。改めてざっくりおすすめをまとめておくと、初心者の方は安定の若草本島かマネネ狙いのシアンの砂浜か、フィールドボーナスとともにご検討いただくのがいいのかなと思います。トープウノハナはイベントと並行して行きたい理由があると良さそうですね。ラピスラズリコハンはおそらくクレセリアの羽毛集めに最適なフィールド。マスター3とか5とかまではいけるぜって方はね、まず最初に検討してみることをお勧めします。そしてゴールド。さらにエナジーが稼げる人用っていうイメージでしょうかね。イベント2週間目の土日はグッドスリープデーも重なるので、未発見の寝顔が見つけやすくなる効果もあります。ぜひね、がっつり眠気パワーを稼いで、まだ見ぬ寝顔もハントしてしまいましょう。ちなみにクレセリアと一緒に眠ると眠気パワーが 1.2 倍される効果、あれってグッドスリープデーと重複しないんですかね。重複しますとの記載はなかったというよりは、むしろ他のボーナスとは重複しませんという記載にも思えたので、そこはね、自力で眠気パワーご利上げしておきましょう。皆さんがそれぞれのフィールドで素敵なイベントを過ごせることを願っております。そんな来週どこ行くクレセリア対ダークライイベント全フィールド解説でした。ということで、ここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。お相手パルでした。よろしければ動画にグッと押していただけますと動画制作の励みとなります。本当にいつも応援ありがとうございます。エスパータイプウィークの1週間のリサーチ、ラピスラズリコハンとゴールド急発電所、それぞれ3億眠気パワーくらいまでのリサーチをね、まとめた動画もアップしておりますので、ピックアップがどれくらい違うのか何かの参考になるかもしれません。よかったらこちらも覗いてみてください。
それでは新年度にもなりますし、しっかり眠って楽しいイベント過ごしていただけたらなと思います。そういえば、スリープポイント交換所のアイテム、3月分の交換お忘れなく、特にフィールド移動チケットとかね、動画閉じたらすぐに交換しに行ってください。すぐに使うことになるんじゃないかなと思います。それでは、クレセリア対ダークライ、皆様に素敵な出会いがあることを願って、おやすみなさーい。またね。バイバーイ。